z カラーは Z ブラシのパレット機能の拡張を行うプラグインとなっています。ウォッチとして保存を行えるほか、他にも Z ブラシ以外で表示されている画像から色などを選択し持ってくることができます。これから解説を行う z カラーのプラグインのダウンロード方法は、こちらの Get Help のダウンロードセンターから Z ブラッシュプラグインズの中にあるこちらの z カラーという項目にてダウンロードを行うことができます。 こちらの Z プラグインの中の一番最後に D カラーという項目が追加されます。こちらをクリックすると、このように新しい窓が生成されます。これは Z ブラシとは別のアプリケーションとして起動を行っています。初期設定ですと、このようにスウォッチが登録されています。適当に色を選択して、こちらのセットカラーをしてみましょう。すると、こちらの色が設定されたことがわかります。この状態で作業を行うと、このように色の着色を行うことができます。 なので、こちらで指定を行った色をセットして、すると、Z ブラシ側で反映され、使用することができるようになります。また、この Z カラーの優れたところは、このように左クリックを行い、こちらの項目をドラッグすることにより、カラーピッカーとして利用することができます。現在、スポットライト機能にて表示されている カラーのスポイトを行っていますが、これらの機能はデイブラシの画面外でも利用することができます。こちらの Hue Saturation Value の設定や、こちらの RGB の設定を利用することにより、色の指定を行うこともできますま。このように手動でカラーパレットを選択することもできます。このように影、モノクロ、コンプリメンタリー、ドライアリック、 プリットコンプリメンタリーなどの色の種類を選択することもできます。これらの色の選択を行う際には、こちらの右クリックを行い、Add r o w to Swatches をクリックすることにより、このように色の追加を行うことができます。また、新規にて装置の作成を行うこともできます。こちらの項目の New を押していただくことにより、新規で何もないパレットを作成することができます。例えば、このように色の指定を行い、右クリックを行い、 アドトゥスウォッチ s を押すことにより、このように装置に追加を行うことができます。このように名前を付け、ファイルからセーブを行うことにより、フォルダ名の指定を行い、保存を行うことにより、出しを行うことができます。このようにパレットの書き出しを行うことによって、アーティストごとに色を指定するわけではなく、共通した色を利用することによって、各チームごとに共通の色を指定して作成を行うことができるようになります。 ぜひ、Z カラーを活用して作品を作っていきましょう。